よ、望月ひまりだよ。ねつき、メモリです。ひまり先輩、うん、ピンチです。うん、むつきメモリのバレンタイン直前滑り込みデビューから早1週間、マネージャー含め社内は大忙しなんだけども、もう気づいちゃったんだよね。スタッフの不足からの40連勤、社内連泊、端的に言って死にそうなんだよね。というか死はもう始まってるんだよね。どうしましょうね。どうしましょうねじゃねえんだよな。つくる先輩はひまり先輩のお友達だったじゃないですか。そのひまりシンジケートで八面六臂の大活躍を果たす救世主が出てこないかなと。あのな、ひまりもなレゴランドに一人で行ったりしてんだわ。じゃあヒントだけでも、何を見習うべきかのお手本だけでも。なら見習うべき組織はバチカンですね。この動画はアストロノーツシリウス元いバチカンの提供でお送りします。外資系機関企業襲来、日本の機関に危機が迫る。あれから半年、度重なる激闘の末弱体化し、その勢力を失った闇の機関組織バチカン。その隙をつくかのように外資系機関配信企業モンデルーンがついに日本へ上陸した。風光明媚なこと山城だが、静かな土地の平穏は突如失われる。海外の機関たちによる横暴極まる卑劣な機関行為、むさぼり食われる大和なでしこたち。今日本の満員電車は危機に瀕していた。異国の機関に立ち向かう残されたバチカンの精鋭たち、そしてキイチもまたひとときの休息を終え、外来機関を排除すべく再び立ち上がる。ということでね、はい、極限機関特異点3発売。アストロノーツシリウスさんが手掛ける2期作のシリーズにして、ひまりのゲスト出演デビュー作の続編。おー、メモリちゃん、はい、ここに答えがあるんだよ。え、勘に、うん、じゃあ順を追って説明していくね。まず闇の機関組織バチカンなんだけど、はい、よくひまりチャンネルで出てくるよね。カン、確かに。うん、何かわかる？全くわからんです。まあ、こちらはですね、機関を所属させて、その所属している機関が、はい、機関配信をすることでもう一部の金持ちしか入れない闇の機関愛好家が投げ銭をね、するんですよ。なるほどね。はい、これがバチカン。ちなみにひまりもライブラリ所属ですが、はい、実はバチカンと二重所属を許可されています。え、はい、バチカンとライブラリを、かっけえ、兼任してます。まあね、呼ばれちゃったらまあ所属するしかないよね。え、私もバッカーに入れますか？あー、メモリちゃん、そうだね。まあでもね、はい、メモリちゃんと極限機関特異点の主人公、結構共通点あるよ。はい、共通点？うん、極限機関特異点の最初の作品なんだけど、主人公の草壁喜一、はい、こちらフリーの機関でございます。フリーの機関？はい、フリーの機関だった草壁喜一が、その類まれなる機関の才能をバッカンに見初められて、はぁ、スカウトされデビューすることになるんですね。もうすでにバッカンはバッカンとしての組織があって、はいはい、いろんな触り手がいる中で、バッカンに所属してる機関のこと触り手って言うんだけど、触り手の中で入ってく、いわゆるペーペーなわけ。スカウトされたとはいえね、はい、まあその名だたる触り手の中で成り上がっていくサクセス機関ストーリーなわけですよ。サクセス機関ストーリー、はい、まあ、その中で繰り広げられる触り手とのコラボやバトルは必見なわけなんですけれども。バトル？はい、缶バトルですか？そうだよ、缶だもんだって。缶だもん、うん、なるほど。そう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 。で、ここを振り返ってみると、スカウトされてバッカンに入って、今は一番下の新人なんだけど、はい、これから成り上がっていこう。この状況、メモリちゃんに似ていませんか？似ています。そうでしょ。いや、でもそれだけでバッカンとライブラリが同じっていうのはあまりにも飛躍的すぎではありませんか？まあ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 、でもほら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 、弊社もさ、最近はスカウト採用やってるじゃないですか。はい、なんか君ちょっといいねみたいな、やる気があるならちょっとオーディションを受けてみませんか？はいはいはい、この流れちょっと見覚えありませんか？見覚えあります。
そうですよね。はい、実は私もスカウトからオーディションを受けた身です。そうでしょ。草壁喜一と一緒だ。そうだよ、バッカーもね、ずっとスカウト採用のみですから。ライブラリとの共通点ありまくりだ。そうだよ、つまりバチカンとライブラリは一緒ってことだよ。共通点はそれだけじゃないんだよな。うちのユニちゃん100年1000年生きてる吸血鬼だよね。バチカンにも150歳の地下のレジェンドがいます。内橋っていうね、キイチが住んでるアパートの管理人なんだけど、大家なのに1万円がある、おかしいなって思ってたんだよ。150歳の伝説の期間でした。しかも2の頃にはですよ、内橋の他にも3枚看板でね、はい、いるわけですよ。まあ、内橋がユニちゃんだとしたら、はい、3枚看板ひまわり作るメモリじゃないですか。バッカーにもいるんでしょ。キイチでしょ、主人公。はいはい、一番トップの大道っていうやつがいる。大道さん、バッカンで言う、そうだな、大道は YouTube でいうヒカキンみたいな存在だね。トップ触り手、あとは榊っていうやつもいる。ライブラリのヒカキンって言ったらまあひまりじゃん。ひまりが大道だとしたら、榊は薬を使って顔するわけ、医者なのよ。まあ、つまり道具を使うという意味では榊は作る先輩だ。そうだよ、すごい。ひまりが大道で、榊が作るで、草壁喜一がむつきメモリですってわけ。まああのね、結構さ、オーディション受けてもらった人、はいはい、スカウト制とはいえ結構多かったわけ。まああのスカウトとはいえ、はい、あの受かることを保証するっていうよりは、興味があれば受けてみませんかっていうスカウトだから。そうですよね。オーディションがあったわけじゃないですか。ありました。これ実はバッカンもスカウト制とはいえ選別があるんでしょ。オーディションじゃないですかそれって。そう、あのね、1で多分スカウトしすぎた結果、はい、バッカンねやばいことになっちゃったの。2になるとね、車両内をざっと見るだけで、はい、10人ぐらい1回いる状況になっちゃったの。そんなことありますか。そうだから、勘をね、質を上げるために、はい、バトルロイヤルすることになって、うん、アバランチってやつなんだけど。アバランチ、そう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 、かっこいいですね。横文字ですか。まあ、漢字なんだけどね。漢字、うん、あの詳しくはここに字幕でアバランチ。アバランチ、はい、字面が強すぎる。強いだろう。まああのね、2だとね、もうほら、はい、飽和状態だから。あ、勘がね、うん、そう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 。まああのね、あれ、海外のなんかハーバード大学とかと一緒。海外の大学ってさ、はい、入るの簡単だけど卒業するの難しいじゃん。あー、そこから自分で頑張っていかないと、そう、卒業できないみたいな感じなんですよね。そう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 。ちょっとそこはね、あのライブラリと異なるんだけど、ライブラリは入るの大変だけどさ、こう入ったら手厚いサポートのもと活動していくわけじゃん。はい、ありましたね。アバランチの場合はちょっとバッカに入ってから生き残るためのバトルロイヤルだから、正確にはちょっと違うんだけど、まあまあまあ大規模な選別があるという括りでは一緒だよね。一緒ですね。まあここからも一緒なんでしょう。まあオーディションがあって、うん、アバランチがあったわけじゃないですか、はい、まあこの理由なんだけれども、これも一緒なんだよね。まあ、ただただ所属人数増えるとさ、メリットだけじゃない、リスクも増えるじゃないですか。他の場合だとね、タンがさ、車両に10人もいたらさ、気づかれるわけよ、パニッシャーに。パニッシャーって何ですか。え、知らない。知らないですよ。艦を摘発する組織イノセンス。艦を摘発する組織イノセンスがパニッシャー。そう、断罪艦と書いてパニッシャー。そいつらがですね、うろうろしてるわけですよ。すぐ見つかるじゃないですか、そしたら。そう、だから摘発がされちゃって、はい、組織に影響が出てくるわけでしょ。だから質の悪い艦は排除しないといけないわけ。もしライブラリにやべえのが入ってきちゃったら炎上するでしょ。その辺も慎重に審査していかないといけないわけ。これバッカーもライブラリも一緒よ。で、さらにさらに、今はさ、組織内の話してるわけじゃん。競合相手いんのよ。え？まあ、ひまりたちもさ、いわゆるね、こう日本の中にもさ、ライバルがいるわけじゃない、はい、他の企業さんのね。そうです、いろんな事務所がありますもんね。そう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 、バッカーにもね、いるのよ。ライバルが？ライバル。しかも海外から。どんな対策をするんですか？対策？はい、ガンだよ。ガンとガンがバトルってそういうことですか？そういうことです。痴漢はガンで分からせるしかない。私たちも配信は配信で分からせるしかないってことですか？そういうことです。まああのバッカンでいうね、その海外の組織はモンデルーンっていう組織なんだけど、まあひまりたちからしたら、あのホロライブ園とかリサンジ園とか、そんな感じよね。あー、分かりやすい。ま
まあそうやってね、競合相手がいっぱいいるわけ、うんうん、どうやって立ち向かうと思う？やっぱり仲間を集めて強くしていかなきゃいけないと思うんですよ。うん、そうだよね。まあでも削ぎ落とされて精鋭だけが残ってるわけ。つまり3では4人間の精鋭が集まって、つまり主人公四天王になります。でモンデルーンにも四天王いるから、こう4対4でガンバトル、つまりトップ同士のバトルをすることで数じゃなく質で勝負をするんですね。激アツすぎる。はい、まあ今ね我々もユニちゃんお休み中なんだけどさ、はい、いずれ復帰して4人、いろんな精鋭四天王と我々ライバル4人四天王で戦う、はい、そうです。はあ、まあ海外の四天王が何なのか分かんねえけど仲いるだろう、探せば。弊社と一緒です。ライブラリとバッカンは一緒だったんだ。そうだよ。まあ他にもですね、はい、いろいろ細かい共通点はあるんですよ。そんなに共通点があるんですか？はい、去年望月ひまりクラウドファンディングやったんだけど、はいはい、バッカンもクラウドファンディングやってます。何のクラウドファンディングですか？遊園地を守るクラウドファンディングです。何から？経営難から。カンデ、はい、2の方で、はい、ジェットコースターで痴漢をするシーンがある。ジェットコースターで痴漢をするシーンがある。そう、めちゃくちゃ気になるよ。もう急上昇急降下急旋回する中から、はい、キイチが隣であのセーフティーバッグをやってるヒロインに痴漢をするわけ、はい、それを配信してるわけよ。安全面はまあセーフティーバッグつけてるから大丈夫なんですよね。そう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 、まあ、安全な痴漢だ。まあそんな配信なかなか見られないわけじゃないですか。見られない、めったに見られないですよね。でもその中でその遊園地実は閉園の危機があって、それは何とかして経営難を脱出しなきゃいけないですね。そうなんだよ。このアクロバティックな痴漢見れなくなるけど、どうする？クラウドファンディングする？チャリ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 、絶対しちゃうかも。大成功です。望月ひまりと一緒ですね。一緒です。はい、バッカンもライブラリもさ、はい、あとはさ優れた女を探している、触り手痴漢としての質も大事なんだけど、同時に触られる方の女の質も大事なわけ。触る方だけが一流でも、触られる女も一流の女じゃないと。ああ、受け止める方も技量が必要ってことですね。美しかったりとか豊満なボディだったりとかね、必要じゃないですか。優れた女探してますね。ライブラリ探してますよ。はい、バッカもライブラリも探しております。一緒だ。ああ、まあ、ただ触られるだけの女、これちょっと水と油のように見えるじゃないですか。これがですね、主人公の日下部喜一は痴漢願望のある女を見抜く才能があるんですね。要は本当に心の底から嫌がってる女には目をつけないの。ライブラリもホワイト企業だから、本人がやりたくないことは決してやらせないよね。私はホラーとかオカルトをやりたくて入ってきたんですけど、この間5分間バタバタしてくださいとか、地下で四つん這いになってくださいとか、そういうことしか、やりたいことしかしてないよね。はい、やりたいことしかしていません。そうでしょ。ライブラリはやりたいことしかタレントにさせない意思尊重スタイルをとっております。バッカンと一緒です。一緒です。そうもそうも見てください、東洋思想の金字塔論語大学中庸孟子がこちら、それと極限痴漢得意点 1,2,3 を並べたのがこちら。見てくださいよこの圧倒的ボリューム感。極限痴漢得意点は師匠の2倍です。いわば8章。めちゃくちゃでかい。これはここに学ぶしかねえよな。弊社が見習うべきバッカン、もっと知りたくなってきました。あー、何でも質問して答えるから。一つ気になることがあって、ほいほい、缶だけでも食べていけるんですか？もうね、あの人気な触り手になるとね、人気な触り手、はい、キイチなんてね、もう投げ銭で1億とか稼いでるから。1億？まあただその代わり、あのカメラワークとか、あと女子校に潜入したりとかするんだけど、そのネットワーク侵入とか、こうカメラの設置とかにかなりお金をかけているから、あ、まあ、出ていく経費も多いんだけど、確定申告大変そうですね。税務署に換算されたらどういう言い訳するんだろうね。もう一つ質問いいですか？どうぞどうぞ。期間だけずっとやってても、うん、その先のキャリアとかすごい心配になってくるんですけど、うんうん、期間のその先って何かはあるんですか？期間のその先は期間だよ。というと、期間に終わりはないから、もう主人公のキイチはこの体が滅びようとも精神が持つ限り期間は続けるって言ってるくらい、だからまあつまずくことあんまりなく、はい、ずっとね期間をやってきたキイチなんだけど、はい、やっぱり壁に当たることもあるわけ。私たちとも一緒ですね。そう、好きで期間をやっていたはずなのに、あ、いつの間にか再生数を意識してやりたいことを本当に俺はやっているのか、これは俺が本当にやりたいことなのか
先輩の大度も見抜いてくるわけ。それがお前の本当にやりたい勘なのか。私たちの葛藤と同じだ。そう、求められることをね、やる喜びもあるわけじゃないですか。その中で本当にやりたいことは何なのか、これを突き詰めていくことも、いわゆる勘の高みを目指していくことなのよ。だから勘のその先のキャリアは勘なのよ。あ、じゃあもう常に己との戦い、成長ってことですね。そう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 、なんか元気出てきたな。まあ、バッカン自体もね、この日本の中で廃れていきそうな機関という文化を保存するべく、まあ、いわゆる企業の CSR みたいなもんだよね。機関という文化を守るために、バッカンはただ利益のためだけじゃなく、機関というカルチャーを守るための活動もしているわけですよ。私たちがオタクカルチャーを根出さないようにしているっていうところも似てますね。そうだね。まあ実際ね、やっぱりバッカン側からしてもさ、漢、人口が1万人を超える国っていうのはあんまりないわけ。やっぱバスケとかサッカーに比べたら、なかなか漢はね、ローカルな競技なわけよ。まだメジャーになってないんですね、漢は。そうなの。だからやっぱオリンピックとかにね、漢という競技を入れたいんだけど。入れたい。でもまだちょっとね、もうほんとローカルすぎて。漢の人口を増やすっていう施策も大事になってきますよね。そうそうそう、まあそういうのをね、考えているこうシーンとかが極限期間得意点3にあったりとかするわけ。このシーンなんだけど、ちょっと読むね。漢人口が1万人を超える国はわずかだ。バスケやサッカーに比べればまだまだローカルだな。漢がもっと世界中でメジャーになれば、そのうちワールド期間カップが開催されるかもしれませんね。競技場の真ん中に満員電車を置くのか。バッカンならそのくらいのことできるかもしれんが。はい、こんな感じで。ワールド缶カップっていうことは、うん、缶にはトロフィーが送られるってことですか。まあそうだね。優勝もある、世界から缶が集まるワールドカップですから。まあでも車両の中に入っちゃってる時点で、はい、周りにいる客何も見えねえからあんま意味なくねと思うんだけど、まあ我々ライブラリーもね、なかなかこう、はい、そうね、いろんな要因があったりとかして、うん、動画がちゃんと出なかったりとか、社員の40連勤だっけ、はい、まあそういうものそうだし、つまずくこともあるんだけど、そのバッカーのね、熱いカルチャー的な面から、そして組織の中から、外から中からもう同時にね、攻める、その心意気をこの極限期間得意点3で弊社も学んでいきたいなと思っております。学んでいきたい、バッカーになりたい、ライブラリはバッカーになるべきです。そうだ。あれ、でも待ってください。ん？バッカンって、うん、漢集団の集まりですよね。そうだよ。勘って、うん、犯罪ですよね。まあ表向きはね。あぶねえ、騙されるとこだった。うん、いやいやいや、勘に憧れてた。うん、まあいいんじゃない。ダメな。ダメですよ。まあそんな感じでね、極限期間得意点3の、はい、まあ、あらすじをざっとね説明したんだけど、今でもね、この収録始まる前まで3遊んでたわけ。やってましたね。なんかこうバトルのゲームしてるのかなって思ってチラって見たら女の子が喘いでました。そうでしょ。バッカンの人たちマジでいい人だから。カンだしな。いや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 、待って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 、あのほら新人にね、普通他のさ YouTuber がさ、はい、しかもペーペーの新人ですよ入ったらさ、はい、普通はライバルだからさ、うん、仲良くしようかどうしようかみたいな時期でも、最近カン頑張ってるからってバッカン同士でね、触り手同士がこう、はい、お金を出し合って新人のキーチにね、機関グッズプレゼントしてあげたりとかするわけ。いい先輩たちじゃない。すごいアットホームな会社ですね。そう。いや でもカンですよね。まあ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 、でもほら怪我しちゃった時とか、人間ほら、ガンだろうがガンじゃなかろうが怪我はするじゃん。まあ生きてれば怪我はしますよね。そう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 、まあ普通はそのね、なんか自分から病院に行って治療を受けてねやるわけなんだけど、まあ要はあれよね、こう YouTube 内に医者がいる感じで、バッカンにも医者がいるから、はい、ガンするとやっぱりね、怪我しちゃうよねって、これはガンならではの怪我だからっていう感じで、手厚いそのジャンルに特化したサポートが受けられたりするわけよ。しっくり構成も整ってるんですね、バッカンって。いや、違う違う、ガンですよね。うん、まあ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 、あとはほら、女性のね、触るにはさ、お手手がさ、綺麗じゃないとっていうことで、大東が観葉ハンドクリーム販売してたりとかして、女性のお尻触った時にね、赤切れするってか、サラサラサってなったら嫌でしょ。痛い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 よね。違います、そもそも観はダメなんです。おー、いや、でもほらね、なんかかっこいいって言ってたじゃん、さっき必殺技とかさ、はい、ある？メモちゃん必殺技ない。暇に持ってんだよ、触り手だから。えー、ね、かっこいいでしょ。かっこよすぎる。そうだ、看護師よ。
ひまり触り手やるから。え、私も触り手がやりたい。じゃあメモちゃんは女ね。獲物の女役。獲物の女。うん、はい、いくよ。え、いくよ。はい、はい、はい、シュビーンガンスタート。声を上げるな。知り、感じるんだな。く、かんだ。ここで大声を出したらどうなるんだろうな。かんだ。気持ちよくなってきたんじゃないか。なんだその体の震えは。いいだろう、いいだろう。お、高まってきたな。高まってきたな。必殺技、インジュウサギマンダラ。シュビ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 シュパー。これができるわけですよ。かっけー。いい。癌は犯罪です。闇に滴る花の蜜、やわ肌むさぼる獣の手、色欲渦巻く鉄檻の中、響け女体の癌ラプソディ。暗闇の中、欲望を乗せた箱舟が再び走り出す、アメイジング感アドベンチャー、極限感得意点3、好評発売中。ということで、ここでヒロインの紹介を挟みたいと思います。はい。癌を彩る花たちですね。まずは1人目、不動伊織。癌なんているわけないじゃない、あれは都市伝説よ。黎明館大学に通う2年生、明るく学業優秀な上、美人でスタイル抜群、モデルのバイトもしている3円。ユーマやオカルトの類に興味があり、大学では地域環境特殊生物研究会、通称地環系に所属している。癌の存在を疑っており、その存在の調査のために満員電車へと向かう。性欲は強め。はい。自ら行くなんて、飛んで火にいる夏の虫ですね。でもなんか趣味的にはメモちゃんと合いそうじゃない。そう、シナジーありますね。うん、気合いそう。ネッシー、土の子感みたいな感じで扱われてるんだけど、その辺メモちゃんはどう思いますか。癌はユーマじゃありません。はい。そして2人目、金剛院なんぜオーウェル。女性への乱暴はこの私が許しませんわ。お嬢様学校である名門霊峰女学院で生徒会長を務める優等生。その優雅で気品ある立ち振る舞いは女学院の内外でも評判で、多くの学友たちから慕われている。正義感が強く、女性の尊厳を踏みにじる痴漢に怒りを覚え、痴漢退治に乗り出す。カンガリーお嬢様ですね。おー、お嬢様キャラもやっぱりいるんですね。いますね。めちゃくちゃキャラが豊富だ。絶対好みの女が見つかりますよね。うん、お嬢様属性も他にもいますからね。ワンツも見てみてください。山高さぎり。どうせ私は本とネットが生きがいのクズですから、ほっといてください。学校には通っておらず、山城市内の図書館に入り浸っている引きこもり少女。人見知りする性格で他人に心を開かない。腰まで伸びた長髪と小柄な体に似合わない大きな胸が特徴。一日中読書かネットか昼寝しかしていないため、運動能力と体力は壊滅的。あと、3度の飯よりも G が好き。3度の飯より G が好き、うん、口に出して言葉にしたい日本語です。言葉にしたい日本語。メモリちゃんのキャッチコピーにする。3度の飯よりが好き、うん、いや、やめましょう。やめとく。はい。そっか、残念だ。シュンバラカナエ。どこか具合が悪いところはありますか。え、そこですか。山城市民病院に勤務する慈愛と包容力にあふれる優しい女性。癌されやすい体質で、電車の中で頻繁に触られるのが悩みの種。誰にでも献身的で、院内の患者や医師からも人気がある。だが、その天使の顔の裏に隠された闇の顔は。闇の顔って何なんだ。はい、まあ昨今ね、いろんなこうご時世的に医療崩壊とか、はい、医療が大変な時期でありますがね、この極限感得意点3の世界の中でも大変なことになってます。はい、院内感染です。院内感染。あ、めちゃくちゃうまいな。このシュンバラカナエのルート、ご期待ください。宝生リミカ。私に何か用。結構いい男じゃん。地形のクズキャラを売りにした配信者。ゲームとコスメ集めが趣味。尖った性格と発言から評判は最悪。視聴者数と投げ銭のためなら何でもする女。そのしたたかさでキイチすら手玉に取る。本職は売れない中堅声優で、鴨泉の先輩。若手への妬みとそねみを原動力に生きてきたが、まあワンの方でね、まあ、VTuber みたいなのやってるヒロインは出てくるんだけど。あ、いるんですね。いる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 。はー、
そっか、この子も普通に配信者。勘を配信している世界だからこういう女も狙われるんだ。全ては勘のためにある。マハマ・マユリ、アシュリーの側近であり右腕でもある有能なメイド。常に無表情でどんな任務でも完遂する冷徹な戦闘機械。軍隊式格闘術と勘を融合させたマーシャル勘の使い手。マーシャル勘、うん、まああんま聞かないで、ちょっとよくわかんないや。アシュリー・アイゼンバーグ、外資系痴漢配信企業モンデルーン CEO。 幼い見た目に反し、すでに合衆国の名門マンチルマニア大学を首席で卒業した天才。スーパーコンピューターファッキントッシュの開発者でもある。長年日本の痴漢文化に惹かれており、その愛と趣味が高じてモンデルーンを創設した。バチカンが弱体化したことを知り、日本国内の痴漢シェアを奪うためモンデルーンのタッチメンを率いて来日する。ロリー枠だ。まあメスガキですね。メスガキロリー。チルマニア。そうでしょ、あの名門。ペンシルバニアじゃなくて、あの名門チルマニア大学です。そういうことです。まあ敵のボスですね。あ、この子がボスなんですね。そうなんですよ。一体どんな思惑があってね、このモンデルーンを作ったのか、そのねシーンも楽しみにしていただきたいなと思っております。知りたい。そして痴漢初心者にもバチカンの門は開いています。バチカンの物語はここから始まる。極限痴漢特異点1プラス2プラスハーレムセット、こちらも3月7日16時59分までの期間限定で発売中です。ついにはひまりも出演。男の子だってプリキュアになれる、女の子だって痴漢になれるの精神のもと、主人公草壁喜一に痴漢必殺技インジュウサギマンダラを伝授する師匠的ポジションを務めています。M&M 先生書き下ろしのひまりが痴漢するところ、君の目で確かめてみろ。ということで、メモリちゃん、まあ、実際のところどうですか？なかなか面白そうな内容だと思いませんか？いやでも、勘とプレイしたい。でも、勘だ、プレイしたい。勘だ、プレイしたいの気持ちの間で揺れ動いています。まあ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 。勘はファンタジーだと思えば？プレイできる。だろう？うちのオフィスにさ、極限痴漢特異点あるから、まずはちょっとそれを触ってみてよ。触り手ですからね。はい、そうだよ。触ります。触り手してください。ということで、望月ひまりはバチカンを応援しています。睦月メモリもバチカンを応援しています。じゃあまたね。またね。チャンネル登録よろしくね。お願いします。チャンネル登録してね、してね、よろしく、して